パヤのバサラカ5月3日放送分のアイドリングトークです。本編収録準備ができるまでお付き合いよろしくお願いします。はい。今日はですね、以前アイドリングトークで紹介した方たちからリアクションメールが届いているというあらことで、いいですね。ご紹介しようと思います。はい。イタリアのね、バレーボールチーム経由で、スパイを知ったっていうね、かなり熱いメッセージを送ってくれた、ラジオネームリッコさん。はい、ありがとうございます。こんにちは。ラジオはリアルタイムで聞けないので、4月19日アイドリングトークを YouTube で聞いて、自分のメッセージが紹介されていてびっくりしました。洋介さん、健太さん、お二人が、真摯に分かりやすくお話しくださって、とてもファンのことを考えてくださっているんだなと感動して、さらに好きになりました。ありがとうございます。ライブとかツアーに参加された方のブログなどを検索して読んだりしてますが、超初心者向けの情報が少なく、まだまだ謎な部分があり、もっと調べなきゃなと感じてます。過去石橋を1万回叩くとすごいね。なんとか今年中にライブ参加してみたい目標です。もしライブ行けたらこちらへご報告したいです。絶対長文間違いなしという、ちなみにイタリアへバレエ観戦行く予定です。今年もイタリアに行くんですね。すごいね。素晴らしいね。ありがとうございました。いやー、そういいですね。まあね、なんだろう、ライブの超初心者で分かりづらいところってなんだろうね。並び方とか。でも並び方はさ、もうこう言ってくれるじゃん、スタッフの人がここに並んでくださいみたいな、正番何番の人みたいな。荷物とかね、まあ服装。そうだね。まあ服装は動きやすい服装、長時間立ってて疲れない服装だね。ね、髪は縛るとかぐらいかな。あとドリンク代が絶対発生するから、ライブハウスは基本的に。そうだね。まあ今600、700円とかかな。だから1000円札1枚ぐらいポケットに入れて、あとはちょうど持っとくとスタッフさんはね。そうだね、楽だね、確かに。ぐらいかな、荷物入れとくとかね。あんまり大荷物持っていかないとかね。タオルは買った方が楽しいよとか。そうだね。今営業した急に営業した。俺あれやっぱ浮いちゃうじゃん。まあそうなんだよ。確かにそれはある。持ってないさ、人たまにいるけど、あれやっぱちょっとこうかわいそうだなと思っちゃう。確かにね。持ってた方がまあ楽しいね。なんか前2枚持ってるやついたよ。どういうこと？2枚？そう、2枚タオル持ってて、で2枚あげてたの。2枚のうちの1枚を俺に渡してきて、どういうこと？で俺ライブ中お客さんから借りたタオル振って回してた。そうなんだ。すごいね。それ用なのかな。分かんないわ。それだったらすごいなと思ったけど。すごいね。まあでも石橋は5000回ぐらいでいいんじゃないですか。そうだね。多分ね。半分で多分大丈夫です。いろいろわからないことあればスタッフとかにも聞いてもらえればいいと思うので。そうだね。なんかこう怖いとこじゃないから。そうだね。怖いところではないんで全然大丈夫だと思います。もう一件来てます。前回アイドリングトークで息子さんの T シャツを捨てた方、はい、ありがとうございます。先日はアイドリングトークでメールを取り上げてくださりありがとうございました。お二人の言う通り、そうだ、文句があるなら家を出たらいいと思い、T シャツを捨てたことを伝えました。結果本当にいらないやつでしただいぶ前にネットで買って失敗した、もしくはもしかして騙された、みたいなやつだったそうです。ただ過保護の件、そうだなと思いました。訳あって、私は仕事を複数掛け持ちし、休みもなしで、子育てはおばあちゃんがしている状態でした。甘やかしていました。私と息子には深い溝もできてしまっていました。今は息子も職に就き、私にも少し余裕ができたところでした。そこでまた子育てのやり直しが間に合うかなと溝を埋めるべくコミュニケーションをと焦り空回りしていたなとお二人に言われてハッとなりました。そうよね、全然次の段階に行ってよかったのだなと思いました。息子もうかうかしてたら大事なものも私に捨てられかねないと分かっただろうし、お二人のおかげで私もうざい母になるのも怖くなくなりましたというわけで息子は息子で人生楽しんでもらい、私は私でこれからの人生楽しみたいと思います。お話聞いてもらえてよかったです。ありがとうございました。とんでもない。よかったですね。よかったですね。とてもいい方向だと思います。きっとね。まあ詳細はね僕らは分からないんで、家庭内の事情っていうのは。でもまあコミュニケーションは大事だからね。大事、すごく大事だと思う。それは家族である以上、同じお家でね生活している以上、最低限はやっぱそれさ大事じゃん。そこもさ、いわゆるさ、人間関係なわけじゃないですか。家族だからといってないがしろにしていいわけでもないじゃない。まあそれはそうだね。だからそこはまだまだ全然コミュニケーションを取ろうってことはすごく
過保護じゃなくてね、それは普通コミュニケーションだからね。そう普通に人と人のただ大事な瞬間だと思うので、いいんじゃないですか、ね。でも案外ね、一人暮らしするとね、みんな優しくなるのよ、特に男の子は。そうね、いろんなものの大事さを感じるからね。そう気づくから。なんかさ、一人暮らしをやっぱしてない人と一人暮らしをした人って感覚に差があるよね、やっぱり。あるある、めちゃめちゃ。なんかさ、細かいところで分かれるよね。そう分かれる。で全部人がやってくれるもんだって思ってるじゃん、やっぱ、一人暮らししたことない人って、特にメンズは気をつけた方がいいなって思う。だからその結婚した後に俺なんか結構聞くんだけど、お母さんみたいに思っちゃう人が多い、奥さんのこととか、彼女のことを、ママって言い出したら終わりだ、もうそれは終わりやそれは終わりや。いやだからね、やっぱ一人暮らしをするってとっても大事だろうなって思うよね。なんかやっぱ家事経験、そうだね、あるないで、だってそれが年取ったらね、すごく嫌な亭主関白みたいな感じになっちゃうしね。なってほしくないね。いや本当大変だよね。さあ、もう一人暮らしって自分でするしかないじゃん。そうだよ、そうなんだ。そうだから、嫌になるよね。嫌になる。でも嫌でもやんなきゃいけないじゃん。そう結果でも、それで踏ん張るさ、その結局やんなきゃいけない、やらなきゃ、お家が汚くなる一方だと、洗濯物がたまる一方とかさ、そういうあるから、なんかスイッチは入るよね、やらなきゃ。そうだから抜くスイッチを切る瞬間ってほぼないかもね、一人暮らしを始めると。まあね、本当に全部が終わった夜の11時とかさ、もう寝る直前とかにやっとスイッチが切れるようになると思うから。でもまあそれでいいと思うけどね。まあね、まあでももうなんかこう何でもできる自由さはあるよね。そう自由の代償って責任というか、そういうものは伴うから、やっぱそれをやるからこそ自由を満喫できるみたいな。だからこのみおさんの息子さんもね、多分一人暮らししたら家が服だらけになっちゃうと思う。そうでそれでやっぱ母親に感謝するのよ。これやってくれてたんだみたいな。で、それを綺麗に収納する楽しさも多分覚える。まあだからもしかしたらね、俺最近衣装ケース買ってさ、バンド別に T シャツ分けてる。それがね1年続いたらそれは成功だよ。それがもう1年続かなかったらもう失敗や。本当。頑張って収納してくれ。いや続くと思うな。まあでも陽介な、めっちゃ持ってるからな。そうそれはで増えてるしね、いまだにまだ。今何着ぐらいになったの？T シャツ？T シャツだけで40着ぐらいあるんじゃない？やばいね。すごいね。毎日違う T シャツをやっぱ着るの？着る。はあ。今日もなんか今日は新しく入荷したレッドゼッペリンのボディがネイビー珍しいでしょ。珍しいね。黒じゃなくて。確かにそれはいいなと思って。はいそういうのがね、日々増えていくわけです。じゃあ今年中に200を目指しましょう。200？200 を目指しましょう。200着ってこと？そうです。やばすぎだ。目指していきましょう。まあみおさんのね息子さんもできればね一人暮らししてみるのもいいんじゃないかなって思います。なんかね、きっかけがあればいいと思うので、家族団らん元気にお過ごしください。ということで本編収録準備ができたので、アイドリングトークはここまでです。本編は毎週土曜深夜1時から FM 福岡で放送中です。ぜひ聞いてください。それでは本編の収録へ行ってきます。